もしも海がなかったら、少し目を閉じて想像してみてください。青い水平線も、波の音も、砂浜も、最初から存在しない世界。まず真っ先に思うのは、海開きがありません。海の家もありません。水着売り場もなんとなく縮小されます。そして海の日、祝日、消えます。3連休減ります。嫌だな。地球規模の話をしているのに、まず気になることが、連休がなくなることを思いついてしまう。それが人間です。でも、ここからが本題です。海がないということは、地球の表面の約 70% が消えるということ。どこまでも陸。じゃあ土地増えるじゃん、と思いますよね。でも、そのほとんどは乾いた岩と砂。巨大な荒野です。観光地というより、支援の地。日中は灼熱、夜は氷点下。海は巨大な温度調整装置なんです。昼に熱を吸収し、夜にゆっくり放出する。それがなくなれば、地球は極端な温度差にさらされます。昼は暑すぎて外に出られない。夜は寒すぎて動けない。一日のうち、快適な時間がほとんどない。なんだか人生みたいですね。そして雨。海が蒸発し、雲になり、雨が降る。この循環があるから、川が流れ、森が育ちます。海がなければ、雨はほとんど降りません。世界の大半は砂漠。熱帯雨林もありません。日本の森もありません。紅葉もない。ちょっと寂しいですね。でも、洗濯物はよく乾きます。そこだけは便利かもしれません。食文化も変わります。回転寿司はどうなるのでしょう。マグロ、いません。サーモン、いません。イカやタコ、いるかもしれない？いや、いません。もはや、回っているのはカッパ巻きだけ。嘘です。茶碗蒸しも、ポテトも、プリンもあります。便利な世の中になりましたね。寿司チェーンの会議。今度の新作は炙りきゅうりでいこう。かなりの決断です。売れるはずもありません。でもそれしかない回転寿司は、それはそれでシュールです。寿司職人は何を握ればよいのでしょう。おにぎり？ちぎり？きっと文化交流のために
手と手を握るでしょう。あと、刺身という文化は生まれなかったでしょう。そして、海苔、なくなります。おにぎり、ただの白い塊。少し寂しい。あの黒いパリッと感、偉大だったんですね。日本の食文化は全く違う形になっていたはずです。さらに、海がないということは島国がありません。日本という国は存在しないかもしれません。すべてが陸続き。外国に行くのに船はいりません。船がいらないということは誰でも歩いて来られます。ちょっと落ち着きません。海は天然の壁でもあるんです。文化を守り、同時に交流も生んできました。もし海がなければ、国の形も歴史も全く違ったでしょう。そしてもっと深刻なこと、酸素です。実は地球の酸素の半分以上は海の植物プランクトンが作っています。海がなければ、あなたの呼吸もちょっと怪しくなります。吸ってもなんだか薄い。世界はゆっくり息苦しくなります。これは笑えません。でも、もし海が最初からなかったら、人類は海を知らない。水平線という概念すらありません。海がなければ、波の音もありません。ザーというあのリズム、あれは脳を落ち着かせる音です。海がない世界では、夜はとても静かかもしれません。静かすぎるかもしれません。人は広いものを見ると安心します。なぜでしょう。おそらく自分の悩みが小さく見えるから。もし海がなければ、その広さの象徴がありません。世界は少しだけ狭く感じるかもしれません。では逆に、もし今日突然海が消えたら、朝起きたら海が全部なくなっている。海底がむき出し、巨大な谷、沈んだ船、知らなかった地形、海底に沈んだ遺跡、ロマンはあります。でも同時に、海の生命はすべて全滅。漁業は崩壊。貿易は混乱。気候は崩れます。海流がもなくなり、地域ごとの気温が激変します。ヨーロッパは凍え、赤道付近はさらに暑くなる。世界は混乱します。
そして人類は考えます。人工の海作れないかな。結局人間は海を取り戻そうとするでしょう。地下に巨大な水槽を作り、人工の波を作り、人工の海水を循環させる。それはもう海を恋しがっている証拠です。海はただの水ではありません。地球の記憶、気候の調整装置、命のゆりかご、文化の舞台、恋の背景、夏の思い出、そしてあなたの呼吸の半分。もしも海がなかったら、世界はもっと厳しく、もっと乾いていて、もっと静かだったかもしれません。でも海がない世界で育ったあなたは、それを当たり前だと思っているかもしれません。海を知らない世界では何に憧れるのでしょう。何を広いと感じるのでしょう。何を深いと呼ぶのでしょう。地球の 70% が消えるということ、それには疑問があります。地球は軽くなるのでしょうか。あの大量の水が消えたら少しは軽くなりそうです。もし軽くなったら自転は速くなる？1日が23時間になったらどうしましょう。月曜の朝が1時間早く来る世界、ちょっと嫌です。でも金曜の夜も早く来るなら、いや、仕事は減りません。でも津波はなくなります。これはだいぶ嬉しい。でも代わりに巨大な砂嵐が襲ってきたらどうでしょう。窓を開けると部屋がサラサラ。それはそれで困ります。海がないと雨も減ります。なぜなら雲の材料が足りないから。世界の大半は乾燥。森が減り、川が細くなり、でも洗濯物はよく乾きます。そこだけは便利です。川の水はどこへ行くのでしょう。今は海へ流れます。でも海がないなら巨大な盆地にたまる？地下へ染み込む？川に身を任せれば世界をぐるりと回れますか？夢はあります。でも多分どこかで止まります。ちょっと残念です。そういえば海の中でもうおしっこはできません。広い海だから許されていた行為。今後はトイレを探してください。文明はトイレと共にあります。海がなくなるとトイレの重要度がさらに上がります。そして宇宙、皆さんもご存知のあの言葉、
球は青かった。もしも海がなかったら地球は茶色かった。なんだかダサい、とてもダサい。青い星という特別感が消えます。きっとこんな茶色い地球は宇宙人もいらないでしょう。そしてアポロは地球に戻るとき、海に着水していました。海があるから安全に落ちてこられた。海がなければ全部陸、大事故の可能性。それなら宇宙開発進まなかったかもしれません。よかったですね。地球は茶色かったが名言にならなくて、そしてその他にも海賊はいません。黒いシャレ神戸の旗もありません。代わりに海賊を何と呼ぶのでしょう。谷族。ロマンが少し減ります。そして海の神ポセイドンもいません。海の神は失業です。でも人間は必ず別の自然を神にします。砂の神、風の神、崇める対象が変わるだけ。そして最後に、海は地球の記憶です。生命は海から生まれました。酸素の半分は海が作っています。海がなければ、もしかすると私たちは存在していない。今こうしてもしもを考えることもできない。でも海がない世界で育ったあなたはそれを普通だと思うでしょう。水平線を知らない、波の音を知らない。それでもきっと別の何かに憧れます。広さを求めます。深さを求めます。人間はそういう生き物だから。もしも海がなかったら、あなたはどんな世界を想像しましたか？そしてあなたならどんなもしもになりますか？